こんにちは、エリーです。今日は50代からのダイエット完全版、やっぱり男性も女性も50歳前後から体変わるんです。痩せにくくなる、太りやすくなる、体調も昔のようにはいかない。その理由として、代謝が下がるとか太りやすくなるとか、ホルモンバランスが変わってとか、まるっと煙に巻かれた表現されたりしますよね。ぶっちゃけ50代から何が起こってるの、何をどうしたら痩せるの、知りたいですよね。今日は50代から10キロ痩せる方法5選です。インパクト高高めのものお話ししていこうと思います。50代で15キロ20キロ痩せた方、本当に多くいらっしゃいます。ぜひ一つでも取り入れられることがあれば嬉しいです。私は今46歳ですが、このような体の変化が起きると知っていれば、慌てることなく人生穏やかに過ごせる、そのきっかけになるとも思います。ぜひ最後までご覧ください。それではスタート。50代って何が起きる年齢なのでしょうか。そう、更年期なんですよね。更年期というと女性に目を向けがちなんですが、男性にも起こります。ズバリ、性ホルモンが激減するのが50代です。男性はテストステロン、女性はエストロゲンというホルモンです。この2つのホルモンは東洋医学で理解するとものすごくわかりやすいので、東洋医学を交えてお話しますね。まず、男性ホルモンのテストステロン。これは陽のホルモンです。陽とはギューッと固まる、熱を持つ、上昇する、乾燥する性質です。身体的に男性が女性より活動的で、筋肉が硬く、体温が高め、能動的でエネルギッシュである性質に見られますよね。自然界では火です。そして女性ホルモンのエストロゲン、これは陰のホルモンですね。陰とはボワーンと膨張する、冷やす、加工する、水を溜めて潤わす性質です。身体的に女性が男性より落ち着きがあって、筋肉が柔らかくて体温が低め、受動的で柔軟な性質に見られますよね。自然界では水です。50代を境に男性はテストステロン、陽のホルモンが減ります。体力イコール食べ物を代謝する力が減ったり、筋力イコール脂肪を燃焼する運動が減って太りやすくなります。気力が減って活動的に動けず落ち込み気味になる、などが起こりやすくなるんですよね。やる気がなくなる、鬱になる、孤独になりがち、などがあるかもしれません。女性はエストロゲン、陰のホルモンが減ります。体の水分が減り乾燥する、内臓に熱を持つようになって内臓脂肪、落ち着いていた心が水エストロゲンで沈下できなくなってしまって、イライラ、ホットフラッシュ、のぼせ、体の内側と上側に火山の噴火のような現象が起こっちゃうわけです。ストレスが溜まって食べちゃう、内臓脂肪でお腹が出てくる、そんな現象も出てきそうですね。つまり男性は体の火が弱まって生命力が少なくなる、女性は体の水が減って火を抑えられなくなる、体気状態です。これが50代以降更年期に起こるイメージなんですよね。この大きなうねりを理解した上で、男性女性それぞれ何をするべきか、両方に共通する対策は何か、バッチリお話ししていきます。ぜひ最後までご覧ください。50代から10キロ痩せる方法5選。1つ目、主食を1日1食は玄米にする。1日の食事すべて玄米にしてというつもりはありません。選べるときは玄米、1日1回は外食ではなく自宅でご飯を玄米を食べる仕組み作ってください。玄米って重要な食品なんですよね。陰でも陽でもないど真ん中、1日1食でも玄米にすることで体が真ん中にチューニングされるんです。更年期って変化が極端なんですよね。男性は体が陽性から陰性に、女性は体が陰性から陽性になっていくわけなんで、体が辛い、急に太ったってなるわけです。玄米はその急激な変化を穏やかにしてくれるわけなんですね。実はお米は皮が命です。玄米は水につけておくと発芽します。生きているお米なんですね。50代以降の男性、テストステロン低め、活動の性質が低くなる方は発芽のエネルギーを取るといいです。例えば木の実、ナッツですね。ブロッコリースプラウトとか、かいわれ大根とか、命の芽、種、これを取るといいです。白米は命の部分が少ないので活動的なエネルギーが少なくなるのはわかると思います。ちなみに人間は受精してから人類35億年の進化を十月10日でやってのけます。凄まじい活動パワーですよね。まさしく生命力です。実は遺伝子的にも人間も動物も植物も生けとし生けるものは同じ遺伝子構造をしていると言います。植物の種子や芽を食べることは人間の消化に負担をかけることなく活動パワーをゲットできる方法なんですよね。栄養学的に言うとビタミン B
群です。ビタミン B 群は食べ物からエネルギーを効率よく生成する栄養素ですね。神経伝達の合成をしたり、疲労感を減少させたり、運動反応や思考もしっかり保つ栄養です。50代以降の女性にも玄米は抜群な効果があります。エストロゲン低め、体が空だき状態になっている方ですね。エストロゲンが少なくなると内臓に熱を持つ、特に肝臓です。肝臓は血液を解毒したり、血液を分配している臓器。さらに血液の分配は気持ちの分配と同義です。肝臓に熱を持つと血液ドロドロに、老廃物が体に定着、太る。血液ドロドロだから気持ちまで悶々としてくるんですよね。ストレスフルに感じて爆食いしちゃうとかあるあるなんです。玄米は皮の部分にイノシトールという肝臓の働きをスムーズにするミネラルがあります。これが強烈に強い血液サラサラ作用なんですよね。つまり玄米は命を養いながら肝臓を助けて血液をきれいにしていく、ものすごいパワーを持っている食品なんです。養生ダイエットの生徒さんで、奥様は体重を減らしたい、旦那様は体重を増やしたい、そんなご家族がいらっしゃいました。玄米を主食に変えたところ、奥様は20キロ減って、旦那様は2キロ体重が増えました。お二人とも体調が以前より良く、新しいことにチャレンジできるようになったとおっしゃっていました。このような例はいくらでもあります。ちなみに玄米はコンビニやスーパーで玄米パック持ってますし、 IH 炊飯器の玄米モードを使えば浸水なしでも美味しく炊けます。発芽玄米、酵素玄米でも OK、 玄米と白米を半々に炊くところからスタートしても OK です。今の50代の方はそうでもなくなっていますが、それより前の世代だと白米こそ極上であるという意識が高いかもしれません。育ってきた時代背景で固定観念であるかもしれませんね。まずはこの話に気づいた方から一人でもいいので玄米始めてみてください。ご家族の反対に遭うことも想定内です。強要しなくてもいいことは伝播していくんですよね。あなた自身の変化で自然に玄米が伝わっていくと思います。ぜひ試してみてください。50代から10キロ痩せる方法5選、2つ目、過糖を減らす。過糖マジでやばいです。もうダイエットのリスク、健康リスク、精神的なリスク、やばいです。しかも意識しないと猛烈な勢いで入ってくるんですよね。過糖は果物って思うじゃないですか。いや当然果物の甘さなんですけど、果物じゃない顔してめっちゃいろんなところに入ってます。例えばめんつゆ、蜂蜜、清涼飲料水、〇〇のタレ、スポーツドリンク、味付きのシリアル、ヨーグルト、ジャム、ケチャップ、ドレッシング、即席スープ、エナジードリンク、これ果糖だと思わないで取ってませんか？ちなみにフルーツジュースや野菜ジュースは悲劇です。液体にすると果糖の吸収率が良くなってめっちゃ太ります。甘いものは全て疑った方がいいし、しょっぱい味だと思っていためんつゆ、味噌煮の素、生姜焼きのタレなど猛烈に入ってます。果糖はダイエット、健康、精神的な影響が多すぎなんですよね。他の糖類と比べて肝臓に脂肪が溜まりやすくなる、脂肪肝です。果糖は血糖値が上がりにくい甘さなんですよね。一見いいように聞こえるんですけど、脳が満腹を察知しにくくて、いくら食べても満足しない、お腹いっぱいにならないというデメリットがあるんです。ここやばいですよね。そのつながりで甘さへの依存行動を引き起こしたり、また食べてしまった、罪悪感、後悔、自分を否定するような気持ちを作ってしまうわけです。精神的なアップダウンが激しくなるんですよね。ただでさえ50代は男性ならテストステロン低めで落ち込みやすく、女性ならエストロゲン低めでイライラしがちなのに、食べ物でそのアップダウンを強めてしまったらいいことないんですよ。しかも過糖っても確実に太るんでね。この過糖のリスクを取らないように、この3つだけ覚えておいてください。1つ目、水分補給は水、お茶、ブラックコーヒーのいずれか。喉乾いた時にスポーツドリンクなんてありえません。2つ目、家で使う調味料の使用率、醤油、味噌、みりん、塩、こちらを7割にしましょう。めんつゆ、まるまるのタレ、ケチャップは極力使わないでください。基本調味料を選ぶときはこちらの原材料だけが使われているのがおすすめです。3つ目、蜂蜜、メープルシロップも過糖です。家でまるまる糖を使うのは早く卒業しましょう。ぜひ目指してくださいね。これ家で選べるときはで大丈夫です。過糖は常習的に取るのがやばいので、ちょっと食べただけで即太るとはなりません。普通に外食をしたりお弁当食べたりすると、もう鳥肌立つ勢いで過糖、知らない間に入ってきます。これを常習しないためにも
家では取らないと決めておくといいと思います。糖質疲労という言葉最近よく聞きますよね。糖質疲労とは糖質の取りすぎで疲労感や代謝異常が起こることです。これを聞くとお米をやめるという方多いんですが、最も疲労する甘さってブドウと果糖の組み合わせです。砂糖、蜂蜜、メープルシロップ、果糖ブドウ糖液糖、お米をやめるのは根本的な解決にはなりません。もうさっさと血糖値が上がりにくくて栄養素の多い玄米に変えてしまって、マジでやばい甘さを極力避けるのが一番だと思います。もしかしたら目を背けたくなることかもしれませんが、事実なのでお伝えしました。ぜひ参考になさってください。50代から10キロ痩せる方法5選。3つ目、楽しむ食事を週2回取る。これは強烈なダイエット法なんですね。あれだけ加糖やばい、甘さやばいとお伝えしてきましたが、週に2回は好きなものを食べてください。なんだかワクワクしてきましたね。ここが大事なんです。ダイエットに失敗する方ってメリハリがない人が多いんです。ずーっと完璧に食事制限しようとして、緊張して疲れてやめる、リバウンド。その経験があるから再スタートが怖い、ダイエットに挑戦できない人、マジで多いんです。皆さん最初からハードル上げすぎですよね。逆に週2日間は好きなものを食べられるので、それ以外の5日間はダイエット食にしようと心軽くできるわけなんです。そう、私の養生ダイエットではおなじみの晴れの日と毛の日ですね。食事は2種類に分けましょう。晴れの日は好きなものを楽しむ日、週2回。毛の日は内臓機能、ホルモンバランスを回復させる日、週3回から5回です。毛の日は玄米と味噌汁を中心に植物性かお魚のおかずで過ごします。甘いもの、お肉、卵、乳製品は晴れの日に計画して食べてください。毛の日は内臓に負担かかったりホルモンバランスを乱す食品が少ないので体が適正に動くようになります。玄米や味噌汁など栄養価が高い食べ物になるので体力もつくんですよね。50代で言ってみれば、男性ならテストステロン減少でやる気、体力が減るのを補い血液の流れが回復します。女性ならエストロゲン減少でイライラ、血液ドロドロが流れ去って気持ちまで落ち着いてくるわけなんですね。その効果を定着させるのに連続2日は欲しいです。さらに10キロレベルで痩せるとなると、内臓を正常にさせる時間は週3日から5日が理想です。これやるだけで50代でも実際に20キロ30キロ痩せるんで、私もすごいなって思うんですよね。毛の日の食事法ってマジで効きます。この詳しい方法は過去の YouTube 動画でもお話ししています。現在開講中のエリー式養生ダイエットプログラムでは、体系的に毛の日の食事が学べて、個別でアドバイスまでしているので、本気でやりたい方はエリー式養生ダイエットプログラムチェックしてください。詳細のリンクが概要欄にあります。でも晴れの日イコール楽しむ日がとっても大事なんです。ここほんと重要。晴れの日って好きなものを好きなだけ食べる日なんですよね。めちゃくちゃ楽しい、嬉しい、ハッピー、美味しいもの、感動、ときめく、ワクワク、この感情が大事です。日本の遺伝子研究の権威村上和夫さんが語ってくださったことです。遺伝子にはスイッチをオンオフする働きがあり、良い遺伝子をオンにすることが人生を豊かにする。良い遺伝子をオンにするためには心の環境が重要である。ホルモンバランスや代謝、体の反応は遺伝子によって働き方が設計されています。一つ一つの遺伝子の中に 1000×1000 個の反応を起こすスイッチがあるんですが、使っているのは多くても 5% ほどだそうです。例えば爪なら爪、髪なら髪になる部分だけオンにしてその細胞になっている。残り 95% のスイッチはオフのままなんです。例えばがん細胞はなぜがんになるのか。がんになる遺伝子は誰でも持っているけど 95% の遺伝子はオフ。でもその中のがんになる遺伝子がオンになったから発病してしまうというわけなんですね。この細胞のオンとオフは食事、住居などの外的環境因子と感情の内的環境因子があると村上先生はおっしゃっています。つまり感情がマイナスになるとマイナスの遺伝子がオンになる、感情がプラスになるとプラスの遺伝子がオンになる。プラスの遺伝子とは自然治癒力のことなんですよね。医療では手の施しようのない症状がワクワクや楽しみや笑いで満たされるようになったら治った、これは奇跡だ、そういう現象世界中に溢れています。まさに病気は気からを科学的に表している現象ですね。遺伝子のスイッチは環境因子と感情因子があるんで、食生活、生活習慣を毛の日で整え
整えるってめちゃくちゃ大事です。でも晴れの日を作って食事を楽しむ、感情因子でプラス遺伝子をオンにしてください。楽しむ日を意図的に作るんです。例えば毎週月曜日から金曜日は毛の日、土曜日と日曜日は晴れの日、水曜日はスイーツ食べないけど土曜日が来れば食べられる、楽しみ、待ちに待った土曜日、罪悪感もなく一口一口に喜びを感じる、もう素晴らしい体験ですよね。絶対プラスの遺伝子がオンになってます。もし晴れの日と毛の日がなかった場合、水曜日にケーキ食べていいのかなと迷い、判断基準がないので食べてしまった、罪悪感を抱えながら食べるケーキ、全力で味わえてるでしょうか。木曜日になったら昨日食べたケーキに後悔はしないでしょうか。今回は遺伝子のお話ししたのでちょっと難しかったかもしれませんが、後悔なく喜びを持って食事に整体する、晴れの日と毛の日を決めるとそれがスムーズにできるようになります。それで内臓が休まって本当に10キロ痩せるんで最強だと思いますよ。ぜひ参考になさってください。50代から10キロ痩せる方法5選。4つ目、寝る前に心を落ち着けるルーティンを作る、特に50代以降の女性ですね。エストロゲンイコール体の熱を沈めるホルモンが低下する年齢です。放っておくと頭に熱が溜まってイライラ、眠れない、50代になると熟睡できないことってよくあるんですよね。睡眠時間は成長ホルモンイコール脂肪燃焼や細胞の修復作用が出る時間です。熟睡できないと太るし老けます。でも更年期になると普通にしてても体が体気になって寝つけなくなるわけですね。納豆や豆腐などの大豆食品はエストロゲンと似た働きを持つので、食べるだけでこの現象をソフトランディング、変化の速度をゆっくりすることができます。でもそれだけでは不安なことってありますよね。寝る前に頭の熱を沈静化させましょう。そのテクニックを3つお伝えします。1つ目、寝る前の1時間はスマホを見ない。スマホのブルーライトは強烈です。目から紫外線を使って脳を日中モードにします。本を読むなら紙がいいですよ。2つ目、音読、もうこれめちゃくちゃおすすめです。声に出すのは脳のマッサージなんですよね。脳の熱を排出する優れた方法です。何を読んだらいいのかなんですが、好きな本の一節、絵本など5分くらいで終わるのがいいと思います。年代的にやらないかもしれませんが、子供への読み聞かせってめっちゃいいんですよね。私的におすすめなのが読経です。実は私も毎晩やってるんですよね。超メジャーな般若心経はわずか262文字の中に仏教の世界観が書いてあります。読み終わるまでに2分くらいですかね。仏教って世界の三大宗教の一つなんですが、心の取り扱い方を教えたライフハック術なんですね。般若心経は漢字なので文字を見ているだけで何が言いたいのか日本人には理解できると思います。実際心の執着がなくなっていく感じ、イライラやストレスがふーっと落ち着きます。日本人なら大祓い言葉もありですね。神道の祝詞です。好きなフレーズだったらぶっちゃけ何でもいいんですよね。般若心経や大祓い言葉は神社やお寺に唱え言葉として売っているところもあります。私はこれいつもで買いました。中は般若心経書いてあります。こちらの祝詞は東京の御嶽山神社でいただきました。こちらですね、中に書いてあります。仏具店には絶対あると思いますし、大きい本屋さんにもあると思います。でこれ読むの大変なんですよ。でもこの集中力がいいんです。音読するために余計なこと考えない、今日の後悔明日の心配、読んでる時は消えるんですよね。めっちゃマインドフルネス。その他にも慈悲の瞑想も声にするだけで素晴らしい効果をもたらします。慈悲の瞑想は起源は紀元前のインドなんですが、海外のマインドフルネスやストレス緩和プログラムでもよく用いられます。内容はこちらですね。私を主語にしてこれを言ってから、自分の大切な人、生きとし生けるものを主語にして読み上げるだけです。瞑想なんで自分で言ってもいいし聞くのでもいいと思います。度胸や祝詞と慈悲の瞑想はプラスの遺伝子をオンにしてくれるんじゃないかなと思います。 YouTube とかにもたくさんアップされているので、どんなものか一度聞いてみるといいと思います。そして3つ目は足のマッサージですね。足のマッサージは頭の熱を下に下げる物理的な方法です。目的は呼吸を深くして落ち着かせることなので、優しくゆっくりやってくださいね。落ち着きたい方は手でやるのがおすすめです。肌の感覚は幸せホルモンオキシトシンが出て心をゆったりさせてくれます。私の動画でも足マッサージの動画たくさん出ているのでやってみてください。これらの行動で心が落ち着いたら、自分が好きな風景、感動したことを思い出しましょう。脳の熱でイライラ、眠れないがふーっと
落ち着いて心地よく眠りにつきます。これを繰り返すことで知らぬ間に暴飲暴食の癖がなくなったり、ホルモンバランスの乱れがなくなっていきます。ぜひ参考になさってください。最後一つの前にお知らせです。エリーの LINE 公式やっています。今なら2大プレゼント差し上げています。1つ目は10キロ痩せる実践メニュー、内臓機能を上げる毛の日の献立ですね。2つ目は東洋医学を初めて知った方へ、東洋医学基本ワード集です。東洋医学に興味があるけど何から知ったらいいのという方、これを読むだけで目から鱗がボロボロ落ちること間違いありません。完全個別性エリ式養生ダイエットプログラムやイベント限定商品のご案内もしていきますので、ぜひ概要欄の LINE 公式からご登録ください。50代から10キロ痩せる方法5選、5つ目、肉を魚に。まあ、いきなり具体的な話に戻ってきちゃったんですが、やはり10キロ痩せにはここが大きすぎて伝えないわけにはいきません。動物性食品って陽性なんですよね。植物が陰で動物が陽、これはイメージできると思います。魚って動物性食品の中でもかなり重要なんですよね。お肉は地上で生きているイコール乾燥しているところに住んでいるので陽性、お魚は水の中で生きている潤いがあるところに住んでいるので陰性になります。本当は毛の日、内臓を整える日は植物性中心がいいんですよね。でも動物性を取るならやっぱり魚です。飲用バランスもそうだし、消化と栄養吸収に負担がかからないのも大きなメリットですね。お肉は遺伝子的に人間に近い完成されたタンパク質です。分解するときに手間と時間がかかります。お魚は遺伝子的に人間から遠く、人間にとっては完成されたタンパク質ではないので分解が容易です。タンパク質はレゴブロックだと思ってください。魚と植物性は小さなピースでできています。大きなピースは叩いて砕く必要があるので手間ですよね。小さなピースは手でバラバラになるくらい簡単、つまり消化が優しい、栄養にもしやすい。ここは大きな違いになります。実際お肉を魚に変えるだけで血中のコレステロール、脂質異常相当減ります。お肉の油は固まる油、お魚の油は固まらない油です。体内をオイルクレンジングしているような感じで血液サラサラ、お腹もへこみます。ぜひ参考になさってください。はい、いかがだったでしょうか。このチャンネルではこれからも体の機能を回復させるダイエット、東洋医学の養生をベースにしたダイエット方法や美容整体のマッサージやストレッチについて詳しくご紹介していきます。チャンネル登録がまだの方はぜひご登録お願いします。各種 SNS ではエリーの食事や東洋医学の裏話をお伝えしています。エリーのオリジナルブランドキレではダイエットに使えるアイテムも満載です。また完全個別性エリ式養生ダイエットプログラムも開催しています。お一人お一人の体質、家族構成、生活スタイルに合わせたダイエットを実践していく完全個別プログラムです。好きなものは好きなまま、10キロ以上痩せたい、もうダイエットを終わらせたい、体型の心配を手放し人生をワクワクで満たしたいという方、ぜひご参加ください。詳細は LINE 公式にご案内しますので登録よろしくお願いします。すべて概要欄にリンクが貼ってあります。ぜひチェックしてみてくださいね。本日もこの後おまけ動画があります。最後まで楽しんでいってください。本日もここまでご覧いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。エリーでした。果糖ってさ、果物の糖って書くでしょ、うん、いや絶対体にいいと思ってたよ。マジ？え、マジ？いや果物の糖だから。果物の糖、体にいいと思ってそう選んで飲んでたの。まさか。もちろん、なんなら砂糖をやめて取るなら果糖だと思ってたよね。いやでもね、結構そういう人多いんだけどね。実際やばいんだよ、うん、本当に、うん、いやでもそういうイメージだよね。そうね、まあ、いろんなさものに入ってるからさ、なんか良さそうに見えるよね。なんか植物性で良さそうな名前に見えるよね。確かに見える見える。いやでもそれが脂肪肝の原因になったりすることってやっぱ知られてないんだね。まあ、だからそれなりの体格だったんだよね。まあお腹出てたしね。そうね。最近どうよ。いや最近はもう全然、まあまずそもそもそら糖を取らないからさ。加藤もね。そう。お家に調味料もないもんね。ないからね。まあそれがいい環境作りってことだね。そうね。オッケー。年齢、性別に関係なく10キロ以上の減量を最短で確実に簡単にたどり着けるロードマップがここにあります。